こまで迫ってき。そうだな。しかしレディン、ランスか。当分は絶対安静だ。そうか。このバルディアがそれは心強い。ああ、来たようだ。あんな。ここでとどめを刺すつもりだろう。僕、皇帝直属部隊の。ここで負ければ次は。私の役目はかの者の剣となる。ソイン、ここが正念場だ。灼熱の炎で全てを飲み込め。力がみなぎってくるみたい。我が敵を撃て。
とみなぎってくる。熱風よ吹き荒れろ。行くぞ。ここは通してもらう。力が湧いてくるようだ。
なりゃディゴ成果は5。さすがはまだ来る。はい、ランス。いつでも行けます。目指すは奴の首。ランス待て。レディ湧き上がる。